5日目。今日は辛味噌。辛味噌、はい、チャーシューですね。中辛。はい。はい、おすびんです。今日も山岡屋さんにお邪魔しております。辛味噌チャーシューを頼みました。いただきます。ストレート麺、うまい。スープ真っ赤っかですね。はい、思ったほどね、辛くないです。甘い感じで、むしろ甘い感じです。はい、チャーシュー、こちら、いつものお店と違うお店来てるんですけど、ちょっと薄めな感じですね。肉の感じもちょっと違いますね。やっぱりお店によって少し違うということなんでしょうか。ニンニクと豆板醤を入れます。
はい、辛味噌チャーシューいただきました。それでですね、お先に中辛頼みました。中辛はですね、むしろ甘いぐらいの、マイルドな感じです。豆板醤をね、お好みで入れれば辛味を調整できると思うんですけども、次来るときはあれですね、もうちょっと辛いやつ、大辛ぐらい頼んだ方がいいと思いました。味噌がね、マイルドで、美味しいです。一応特製味噌の、ものに何かスープをアレンジしてあるのかなって感じです。スープの中には、白ごまも入っておりますので、風味が増しております。はい、こちらもね、非常に美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、ここでね、お先に、5日間にわたってですね、5種類のラーメンを食べてきました。チャーシューでね、全部食べてきたんですけど、チャーシューにね、一番合った山岡屋のラーメンは何かということで、お先に勝手にですね、お先に的に、決めてみたいと思います。お先が美味しかったラーメン、チャーシューに合うラーメンは特製味噌です。はい、ですね、こちら特製味噌の、ラーメンがチャーシューには合っていたと、いうことですね。これはあくまでもお先の好みなので、皆さん、違うと思うんですけども、他のね、ラーメンも甲乙つけがたい、美味しい味になっております。これはね、チャーシューに合うかどうかっていうことで今回やりましたので、全種類まだまだ達成してませんが、これからね、また食べていきたいと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございました。